はいどうも、トミです。東京メトロ東西線沿線早朝ウォークラリーの旅。ということで久々に帰ってきました、早朝ウォークシリーズでございます。東京メトロの東西線沿線を歩くわけですけども、実は千葉県内を一部この路線走っているということで、その始発駅であります、こちら、西浦橋駅にやってきております。ここをスタートに、登っていきたいと思っております。それでは早速行ってきます。ザツウェイ。ここはですね、まだ JR と東西線が並走しているエリアでございますね。朝キャバやってますね。女性たちのなんかこうモチベーションは大丈夫なのかっていうのは気にはなりますよね。めちゃめちゃ朝っぱらからですから、その時間からお酒で接客するって結構大変だと思うんで、一体どんな空間なのかっていうのはすごく興味がありますね。地下道に入れるみたいなので、ここ行ってみたいと思います。よっ、お、いける。誰か出てきそう。ということで反対側に出ました、今はねすぐそこ走ってるのがもう まだ東西線と総武線が並走してるんですけど、もう少し線路沿いってみましょう。東西線と総武線が分かれているんですよ。見えるかな、ここにピッてマークが出てますけど、これが東西線なんですね。本郷公園というところに今入ってきたんですけど、これ後ろ見えますかね、このクジラビジュアルな滑り台が目に入ったんで、ちょっとね朝の景気づけに滑ってみたいと思います。この取っ手で上に上がるシステムね。立ってみると思った以上に高い、この角度ね。よし、いきます。やばい、思った以上に怖かった。はい、ここで再び東西線の線路が見えてきました。そしてですね、下りですね。この早朝シリーズ実に、2ヶ月ぶりの復活という感じなんですけど、今もう6月じゃないですか。早朝でも暑いここはなかなか怖な道ですね。もうここ住んでる人以外通らんやろうっていう。そして川にぶつかりましたね。ひゅーっと、マンションが水面に映って綺麗。遠く見るとぶっちゃけ川の水はそんなに綺麗じゃない。電車来た。喋ってる途中でしたけど、東西線に通過されました。東西線相性悪いのか。そしてまた今回ちょっと地下道行きます。上を通ってるのは、高速の京葉道路ですね。その下をくぐる形で通ってると思います。下りですわ。今出てきたんですけど、意外と勾配がある。はい、そして線路脇に出まして、もうすぐ駅に到着となります。はい、ということで無事に荒木中浜駅に到着いたしました。早朝シリーズ復帰第1弾だったということで、なんか楽しい久々のこの感じの、お散歩になりました。皆様いかがだったでしょうか。はい、で次はですね、この荒木中浜を出て、妙殿というですねお隣の駅に向けて歩いていきたいと思いますので、次回もまたご期待くださいませ。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。